ちょっとね、ねのね、自己管理が悪くてね、大変申し訳ないんだけど、持病の方がここ最近の忙しさで、ちょっと悪化してしまいまして、ちょっと急遽ですね、明日お仕事があって、その後から、ちょっと実家に、少しだけ帰らせていただこうかなと思っておりまして、ねね、一人じゃね、生活が、ちょっと大変でね、持病、前にもお話ししたことがあったと思うんだけど、内臓のどこかがどうにかしてる持病を、があるんだけど、ちょっとね、それが最近悪化してしまって、夜ね、過ごすのが辛くてですね、ちょっと自分で自分の体調管理がね、できにくくなっちゃって、厚耳か、だいぶ前に言ったからかもしれない。それでね、夜、もうとにかく、寝る前にね、もうやったら体調が悪くなっちゃって、内臓系がなんかギュッてなって、すごい体が痛くなっちゃうんだよ。それで、お風呂に入るのが大変だったりとか、夜になるとなんか悪化しちゃうんだよね。なんか昼間は割と元気に過ごせてるし、今もそんなことないんだけど、一週間くらい夜になると絶対に辛くなっちゃって、もうすぐママがこっちに来るんだけど、ちょっとその少しなんだけど、少しがちょっと辛いということで、ちょっと病院にね、ついてきてもらったりしようかなって思ってて、ちょっとお休みをもらいたいと思います。週明け日は帰ってくる、来ます。ママもパパも土日休みなんで、ちょっとみんなには申し訳ないけど、土日ちょっとお休みをいただこうかなと思っております。ねえね、自己管理がちょっとできてなかった。最近ね、忙しくてね、ずっと定期的に通院してたんだけどね、ちょっとそれもあんまりできなくてね、ちょっとね、甘かったなって、自分が甘かったなって思ってるんだけど、みんなには本当にごめんなんだけど。